ドライヤーを交換してください。このように、ドライヤーの交換時期が来ましたら、管理を押しまして、1番を押します。で、入力を押しますと、スタートキーを押してください。このように、50時間という時間が出ますので、これをスタートを押すことによってリセットさせます。はい、リセットいたしましたら、今度はですね、後ろの、ドアを開けて、こちらのですね、ドライヤーを交換するということになります。